車内の温度調節が効かなくなる原因の一つがエアコンガスの不足です。冷媒の役目を果たすエアコンガスは、長く使用しているうちに配管の継ぎ目部分などから少しずつ漏れていきます。不足したまま使用を続けると、性能低下や故障の原因になります。快適な車内温度が保たれるように、適正量のエアコンガスを充填しました。